膝が曲がるようになる方法をお伝えします。はい、福岡市の慢性腰痛専門整体院福岡副院長の松尾直樹です。本日もですね、動画をご覧いただき本当にありがとうございます。それでは今日もですね、膝の痛みに関するヒントアイデアを膝の痛みで悩んでらっしゃるあなたにお届けできればと思います。はい、ちょっと皆さんにねお聞きしたいのが、まあ福岡に僕住んでるので福岡限定なんですけど、ちょっと静かで人があんまりいなくて美味しいコーヒーが飲めるお店があったらちょっと教えてください。はい、ってことで本題に入っていこうと思うんですけども、今日はですね、膝が、曲がらない方に向けたストレッチ動画をお伝えしていこうというふうに思います。はい、おそらくですね、これを見てるあなたっていうのは、まあ、シンプルに膝を曲げようとすると膝が痛くて曲がらないとか、あるいはですね、こう自転車を漕ぐときに膝が 痛いですとかですね、こう膝をとりあえず曲げる動作で痛みが出てると思います。で、それをですね、解消するとし方法としては、膝のお皿の上をですね、つねってくださいっていうことですね。はい、まあ、どういうことかっていうと、ちょっとお膝を見せますけど、はい、ここにお膝ありますよね。お膝あります。で、こう曲げ伸ばしをするわけなんですけども、この曲げるっていう動作はですね、ここ太ももですね、太ももが要は伸びないといけないわけなんですよ。伸びないといけないです。でも、この伸びるのを邪魔するのが実はですね、ここにありまして、これは室外上脳って言われたりとかします。はい、まあ袋がここにあるっていうふうに思ってください。膝のお皿の真上に袋があります。はい、で、まずあなたのその袋がですね、しっかりちゃんと働いてるかどうかですね、はい、問題がないかをちょっとチェックする方法をお伝えしようと思うんですけど、まあ膝をこういうふうに伸ばせるとこまででいいので伸ばしていただいて、膝のですね、お皿の真上、この部分ですね、この部分を、はい、こんな感じで掴んでください。こんな感じで、はい、これで掴めない人ですね、掴めない人はものすごくここが悪い状態ですね。はい、僕だったらこうやって掴めてると思うんですけど、はい、誰だ今脂肪だって言ったやつは、はい。ということで、冗談を置いといて、まあ、皮膚だったりとかなんですけど、これがですね、しっかりとつまめないってことは、この室外上脳っていうのがですね、まあ、癒着だったりとか引き起こしてしまって、伸ばしたいけど、ここが張ってしまって伸びないっていう状況が出てますので、これをですね、今から自分で、つまめるようにしていく方法っていうのをお伝えしていきます。はい。で、やり方はもう、このままですね、このままなんですけど、まあ、しっかりとですね、お皿の、を見つけていただいて、その上っていうのをしっかりつまんであげてください。はい、で、多分痛いと思います。痛いと思うんですけど、自分がしんどすぎない範囲でいいので、このままつまんで上ですね、上に引っ張ってあげてください。まず、はい、こんな感じですね。はい、全体をとりあえずつねっていくというか引っ張っていきます。はい、で、これをしていただいたら次ですね、次はここを つねったままですね、つねったまま膝をちょっと下ろしていただいて、大丈夫な範囲でいいので膝を曲げ伸ばししてあげてください。だいたい30秒ぐらいですね。まあ、こういうふうに、動かすことによって、癒着していた部分がうまく滑走してくれることによって膝がですね、伸びやすくなったりとかします。はい、30秒ぐらいですね。ごめんなさい、30回ぐらいですね。はい、という感じで終わった後に、膝をですね、実際にこう伸ばそうとしてみた時に、ごめんなさい、曲げようとした時に膝が、あ、なんか曲がる感じがするってことであれば、ここの部分っていうのがですね、原因で膝が曲がらないってことになってます。結構ここはですね、本当患者さんでも多いところです。はい、僕がまず疑うところの一つになってきますので、ぜひこれをですね、なんか効果があった方は続けていただけるといいんじゃないかなというふうに思います。はい、そしたらですね、今日はこれで終わるんですけども、今日の内容ですね、良かったなと思った方はグッドボタンだったりとか、感想だったり、こういう膝の痛みにはどうしたらいいですかとかっていう質問があればコメント欄からよろしくお願いいたします。はい、そしたら今日はこれで終わります。本日もですね、動画をご覧いただき本当にありがとうございました。